それはたった一度だけ死んだ人と会わせてくれる案内人。死んだ人との再会を叶えてくれるつなぐっていう人がいるらしいんだよ。面白いぞ。窓から差し、ご依頼の件で来ました。僕がつなぐです。お前が？会いたい人は誰ですか？1年前に他界した俺の母親だ。伝えられなかった母への後悔。立候補する人は、はい。裏切られた親友への殺意。僕が騙されてて今もどこかで生きてるならそれでいいんです。信じ続けた婚約者への愛。ばあちゃん。はい。父さんと母さんが死んだ本当の理由って何？つなぐでどっちかに会えば。どうして俺を置いて死んだのかが分かる。嘘だろ。人のところに行かせて。ダメなんだ。一回だけって決まりだから。会うことで忘れられても構わないから、あんたに先に進んでほしいかなって。彼女が死んだっていう事実が受け入れられない。甘えんなよおっさん。つなぐは人の人生に立ち会う。大切なことは心で見るんだ。あなたがもう一度会いたい人は誰ですか？つなぐ。